はいどうも哲学とです、今回もディアブロイモータルやりながら雑談していきたいなと思います。今回はそうですね、ディアブロ4のシーズン3、やっとね、金曜日の夜からスタートすることができたんで、まあ今ね、12時間ぐらいかな、シーズンの、ストーリーの部分と、あとまあそうですね、ナイトメアのキャップストーンダンジョンをクリアして、まあナイトメアに入ったところまで攻略済んだんで、まあちょっとその時点での、感想とかね、少しお話ししていけたらいいかなと思います。あ、これ欲しかったんだ。これが出なくてさ、どうしようかなと思ってたんですけど、これで多分、いやー出ましたね、やっと。いや、これがね、出なくて、そう。4の話をしたいなと思ってたんですけど。いや、これ来たか、ありがたいな。これがね、とにかく欲しかったんですよ。拷問得の。あと、そうですね、ブラッドナイトもなんだかんだで、あと1個レジェンダリー多分揃えば終わりなんで。で、中性ボーナスかな。これだけですね、あとね。で、で、抽出ですね。いやー、よかったわー。なんか、全然出ないんだよ、みたいな話を、この動画を撮る直前に、フレンドさんにしてたんで。いやー、まさかね、ここで来るとは思いませんでしたが。いやー、嬉しいですね、これは。片手。これなんすよ。拷問徳の。いやー、ついに来ましたね。で、これで多分、あとは、中性ボーナスは、あと1個ですかね。全部揃ってるので、あとは、もうこれだけですね。よいしょ。ですよね。そう、他は全部もう利用できないになってるので、まあ、インフェルノ4までの装備、あと1個揃えばいけるので、やっていきましょう。で、まあ、初日ね、一応、やってみた感想とかね、まあ、ちょっと話していこうかなと思うんですけど、なんだろうな、今回、キャラクターのバランス、クラスのね、バランス調整とか、そこの部分も、少しずつやりながらね、様子を見ていこうかな、っていう感じなんですけど、バフに関してはね、結構、面白い、要素かな、っていうところがあって、進化のね、バフとかね、あそこら辺はなかなか面白いなと思っているので、なんかね、そう、30時間、もう多分ね、今30時間ぐらい寝てないので、しどろもどろになってますか。よし、なんとかイモータルの方のアクティビティも終わったかな。なんだかんだであれなんですよね。イモのアクティビティが、ちょうど、今、イモータルのクランになっちゃってる。なっちゃってるというかさ、ありがたいことにならせていただいてるので、そのアクティビティも、ちょっとサボるわけにはいかないなという感じなので。でもなんだろうな。ハクスラプレイヤーとしては充実しているのかなっていうところはあるんですけど、ちょっといろいろと思うことの多いシーズンだったなっていうのが、正直。ありますね。どうしようかな。字を残して、1518。あと指輪か。
そうですね、ハクサレシ光はもうこのままにしときましょうかね。よいしょ。まあ、ちょっと1日、まあ、まだ12時間ね、プレイした段階なんで、なんていうのかな。まあ、それほどね、まだやり込みの、段階としても、ちょっと待ってね。これ大丈夫かな。下手なことをやって、外しちゃうとまずいんで、いいか。これで大丈夫かな。そうだね。はい。これで片手がですね、多分、メイン攻撃を出すとそこに飛ぶみたいな感じに変わってるんで、いいんじゃないかな。よいしょ。じゃあ、使う。まあ、まだ1日目が、終わったっていうか、まあ、12時間プレイしただけなんで、まだナイトメアの難易度に入ったばかりなんで、おそらくね、全体的な、まあ、評価というか、まあ、そこを下すのには全然早い、時期ではあるので、なのでね、今回話す内容はあくまでもさ、まあ、15時間ぐらい、15時間じゃないか。16時間ぐらい、プレイした、人間の意見として聞いてもらいたいなとは思うんですけど、そうですね、まあ、今回のバフ、まあ、進化の要素、に関してはすごく面白いなと思っていて、まあ、ゾルタンクーレの、残した、まあ、宝石堂をめぐる、物語っていう感じで、まあ、新たなね、ダンジョンとして宝石堂を追加されてて、で、まあ、その中を、潜っていくことで、まあ、その手下のね、進化を、強化するための、制御石、あと、制御石と、硬化石じゃなくて、なんか二つ石があるんですよね。それをゲットしていくっていう感じなんですけど、そこはまあ、ランダムドロップ要素があって、で、制御石と作用石かなとかっていう名前だったと思うんですけど、まあその二つがあって、で、まあ、被りが出ると、経験値が溜まって、各石のね、ランクが上がっていくみたいなシステムになってるんですけど、まあね、まあ宝石堂そのものは、まあちょっと後でね、なんかなーって思ったとこがあったんで言うとして、なんていうのかな、進化そのものの強化と、あとバフ要素はすごくよくできてるなという感じがして、まあしっかり強くしていけば、なんていうのかな、まあ普通に、シーズンバフなしでね、戦うよりも、火力の出るビルドっていうのが組んでいけるのかなと思っていて、まあ、制御石と作用石でいいのかな、制御石とかの効果に関しては、なんていうかな、手下はあくまでもこう、無敵状態というかさ、死ぬことのない状態でついてきてくれるような感じになってて。まあ、なんだろうな、ちょっと期待してたのは、アイテムとか拾ってくれる機能とかあったらいいなとか思ったんですけど、そういうのは特にないので、イモータルのファミリアや、ディアブロ3の、ペットみたいな感じで、アイテムを拾ってくれるとかそういう機能はないので、まあ、そこはちょっと若干ね、寂しいなというところはあったんですけども、まあ、今回私ネクロマンサースタートということでね、まあ普段の、まあ、手下たちに混じって、進化の方がね戦ってくれるっていう感じで、うん、まあ進化も結構強くて最初のうちはね、ボスとかだとかなり、ダメージ与えてさ、自分自身も戦ってくれるっていう感じだったんで、そこもね、すごく、まあ、いい予想だったかなと思うんですけど、まあ、若干ちょっとやっぱり気になったところっていうのは、まあ、宝石堂そのもののコンテンツがね、なんか、
なんていうかな、宝石堂っていうのは、まあ、なんていうかな、一通りストーリークリアすると、まあ、その後は、ゾルタンクーレの、呉服っていう、アイテムを使って、まあ、3回、まあ、シールドみたいなやつを貼ることができるんですけど、まあ、ゾルタン、なんだ、なんですけど、今回のダンジョンって、まあ、今までのダンジョンに、ちょっとギミックが加わって、ダメージ床みたいなね、ダメージを発する床だったりとか、あと、まあ、なんていうのかな、こう、イライラ棒的な、うん、なんか、まあ、障害物を発してくるような、まあ、回転するね、罠だったりとかっていうのがあって、まあ、その罠に引っかかってしまうと、そのね、まあ、誤報でね、発動させた、シールドがね、減っちゃうっていう感じなんで、なんていうのかな、結構そこら辺の部分が、まあ、余計芸的な、まあ、感じとしては、なんかディアブロなのに、ちょっとゼルダっぽい、まあ、ゼルダシリーズかのような、そう、酒芸的な要素が、加わってるので、まあ、結構、まあ、脳死で周回するのにはきついかなっていう感じがしましたね。特に、まあ、今回、まあ、あまり時間がなかったんで、まあ、徹夜でやってたんで、最後の方とかやっぱり、集中力切れてきてて、なんていうかな、よくダメージ床踏んじゃうとかってこともあったりとかして、で、まあ、誤報、ゾルダンクーレの誤報を、発動した状態でね、が残った状態でクリアできると、まあ、追加で一つ、まあ、ボーナスのね、宝箱が開くっていうような仕様になってるんだけど、まあ、結構そこの部分が、まあ、ストレスフルかなとは思っていて、まあ、ゴフの方もね、1個入れると、まあ、3回まで、まあ、ダメージ床を踏んでも大丈夫っていう感じになるんですけど、まあ、最後にね、必ず1個ないと、まあ、宝箱を開けられないっていう仕様になってるので、なんていうのかな、そのダメージを避けていくっていう操作が、なんかあんまり私は、正直言って、面白みを感じられなかったっていうところだし、まあ、これ本当にハクスラに必要なのかなっていうのは正直、思っちゃった要素かなっていうところありましたね。ただなんていうのかな、まあシーズンに関してもまあいろんな挑戦をして、まあまだまだ、なんていうのかな、新しいそのハクスラの形っていうのを模索してる段階なのかなっていう気がものすごくしたので。なのでね、まあ、それだか、今回のシーズンなんか、ちょっとひどい部分が多かったから、もうやめちゃうとか、そういうことはないんだけど、なんかね、もうちょっと一工夫あってもよかったのかなっていうところは、感じた、まあ、初日でしたね。まあ、当然これからやり込んでいってね、なんていうのかな、進化の石とかのね、育成が進んでくれば、まあ、なんていうのかな、終盤のビルドそのもののね、楽しさとか、そういうものについてね、語ることができるようになってくると思うんで、なんていうのかな、進化のシステムそのものはすごく面白いし、ユニークだなと思ったんだけど、ただちょっと宝石堂の仕組みがね、なんか微妙だし、あと、何回も周回する場合にですね、特に、なんていうのかな、マップに変化があるとかそういうわけでもないので、なんかそこがちょっと冗長かなという気がして、まあ、前回のね、シーズン2に比べると少しレベル上げが、まあ、同じことの繰り返し感がすごくあるなっていうところと、まあ、やっぱ酒切れが本当に必要かっていうところは難しいところだなと思ってて、まあ、ディアブロシリーズってまあ、アクション RPG ではあるので、そのアクション性をどう、やっていくかっていうところも調整の見せ所かなとは思うんだけど、なんかね、やっぱ最近なんていうかな、流行りなのかわからないですけど、昔のハクスラってこう、まあアクションはもちろんあるんだけど、ちゃんと装備品を揃えて、まあ火力を出していけば、なんていうのかな、無双できちゃうみたいなさ、それぐらいのバランス、そういうゲームがまあ多かったかなと
という気がしてて、まあ途中からまあ結構ディアブロの後追いとして出てきたようなハクスランの中にはかなりそのアクション性の高いものちゃんと避けたりとか、あとまあパリをしたりとかさ、まあジャストガードして敵の体勢を崩さないとまあダメージが入らないような、ちょっとこうなんていうのかな、ソウルライク的なゲームとディアブロライクハクスランなんかもあるんで、まあそういうのはね、まあ事前に知ってればそのゲーム性でいいんだけど、まあディアブロ4ってまあそもそもそういう酒ゲー的な要素、あったのかって振り返ってみると、まあ実はちょっと、もうすでに、シーズン3が始まる前からそういう部分っていうのがあって、まあ結構ディアブロ4をね、発売当初からやられてる方は、まあ経験があるかなと思うんですけど、かなりねまあ凍結とかまあそういうものが、きつめに設定されてて、まあ凍結したり、あと、なんていうのかな、転ばされちゃう、まあスタンさせられちゃったりとかすると、一時的になんていうのかな、ポーションも使えない、状態になってしまって、でまあそのままやられちゃうみたいな部分があったんで、まあ、いかにして、まあ、罰ボタンというか回避かな、まあ、スキップで、避けて、そういう敵のね、大攻撃を食らわないかっていう、アクション性があったんで、まあ、余計的な部分っていうのは、まあ、前々からあったんだけど、ちょっと今回のシーズンはそれにあまりにも特化しすぎちゃってて、なんかね、その掘って強くなるっていう過程とそのアクション性っていうのが果たして両立するのかなーっていうのがちょっとね、私の感性からするとちょっとなーと思うところがあったんですよね。まあリリースの残響とか、まあもうなんていうのかな、ちょっとそういう部分があるかなと思っていて、まあなんていうかな、要は何が言いたいかっていうと、その避けてなんぼみたいなゲーム性って結局、まあ、特にリリースなんかに関しては例えば落ちる床に立ってるとそのままもう死亡扱い、チャレンジ失敗みたいな感じになって、またゼロから、敵のライフをさ、削り直すところがスタートしなきゃいけないみたいな感じになっちゃって、なんていうのかな、装備品を掘って強化すれば一撃は耐えられるとか、そういうもう問題じゃなくなってきちゃうんですよね。だからなんかね、そこら辺がまあ本当にハクスラに必要なのかなっていうのは、まあいつも、まあ疑問に感じてる部分ではあって、まあなんていうのかな、それはお前のアクションが下手なんだろうと言われたらそうなんだけど、なんか今回の酒ゲーはなんかまあかなりそのストレスが溜まる要素ではある。まあ長時間何回もそれを避け続けて、最後まで行くっていうことを繰り返すのが、まあ楽しいのかなっていうのは、まあ正直、まあ、疑問に感じちゃったんだよね。だから宝石堂そのもののダンジョンは結構、いいので。なので、まあなんかね、もうトラップいらないんじゃないかなと思うんですよね。あれを避けていくよりは、まあ普通に、まあ敵、むしろ敵が強くて、まあそいつを倒すために火力を上げていくみたいなさ、ことを していく方が、なんか良かったような気がするんだよね。だからまあ、まあ今回宝石堂に関しても、ナイトメアダンジョンと同じようにね、まあ強化ができるような形になってますので、まあ、おそらく、宝石堂の、ティア100を目指して、まあやっていくような感じになってくるのかなとは思うんですけど、まあ、だったら、まあ、ジアの解体場、のコンテンツをちょっと引き継ぐような形で、まあ、普段のナイトメアダンジョンよりもちょっと難しめのダンジョンとして、まあ、宝石堂を設定してくれる。まあ、その代わりなんか床のギミックみたいなことはやらないで欲しかったかなーっていうのが、まあ、正直ちょっと感じている部分ではありますね。なんかね、そう。結構私も新年とかいろんなハクスラやってたんで、感じた部分としてはもちろんそのアクションに振ることによって、ディアブロとの差別化を図ってる、新しいハクスラとかも、ね、たくさんあって、まあいいんだけど、やっぱりなんか装備品で人が救う、なんていうのかな、プレイヤーが救われるっていうのがやっぱりハクスラのなんか王道のような気がしちゃってて、なんか余計ありきのまあゲーム性っ
ていうのが、まあ今は多分そっちの方が流行るのかなとは思うんだけど、ちょっとおじさんの目線からすると、この酒芸が本当に必要だったかなーなんていうことを感じちゃうんですよね。まあなんかやっぱりすごく私もなんだろうなまさに、金曜日とかはまあ夜、帰ってきてさ、まあ配信始めたの11時ぐらいだったのかな、からスタートして、まあ今翌日の14時40分なんで、まあ結構ね、まあいい時間かなとは思うんですけども、まあ長時間やってるのでね、もしかすると、多少ねこうギミック的な部分に、をやるのが難しいっていうのもあるのかもしれないけど、なんかねこう私的にはやっぱりまあ仕事終わってさ、まあちょっとお酒を飲みながらとかさ、まったりできるのがなんか白蔵の良さだなーっていうところもあったんで、まあ、ちょっとこう最近のギミック系の白蔵、ギミックをたくさん増やしていって、ちょっとこう、酒芸的にしてみたりとかするような白蔵。まあそれはそれでなんていうのかな、元々のコンセプトがそれだったら仕方ないなとは思うんだけど、なんかね、まあディアブロはそういう感じじゃなくてもいいんじゃないかなっていう感じがすごく、してしまうシーズン3だったなと。感じがしますね。まあまだまだ全然なんていうのかな、ほぼ触ったに過ぎないんで、まあやっぱりレベル100にしてさ、さらに今やり込みをしていって、でまあ今シーズンに関してはまあランキングの方もね、まあ途中から、開始するという形になってますので、まあそこら辺の部分のコンテンツがね、どんな感じになってくるかとか、そういうところも、楽しめるし、まあ、今回私バトルパス購入したんですけど、バトルパスもね、すごく、まあ、私的には好みのね、コスメティックがもらえたりとかする内容だったんで、まあ、ティア90まで、まあ、やっていく。まあ、ティア90って多分8、レベル80ぐらいまで上げれば、いけちゃう感じなので、まあ、やっていこうかなと思ってる感じですね。なんだろう。ディアブロ4はね、本当になんか、時間がなくてさ、できなかった感じだったんで、まあこの土日でね、少し、まとまったやり込みができたらいいかなという感じですね。で、まあその分なんだろうな、イモータルはかなりそのイモータルのクランとしての、活動っていうのをさ、ね、できたし、まあなんだろうな、一応ブラッドナイトのね、まあレジェもあと1個のところ。まあ、ほぼね、まあ、あと一個のレジェはね、まあ、ビルドに使うっていうよりは、まあ、単純にね、コンプリートを目指す上で必要って感じなんで。なので、まあ、場合によっては、まあ、ちょっとね、来週あたりからイモータルを始めていく。あ、イモータルじゃない。他のクラス。バーバリアンあたりがね、ちょっと、インフェルノ4でね、追加されたレジェあたりも使ったビルドとか作っていける。まあ他のクラスに、ね、変更していくのもありかなと思ってますね。おー、これ強いなー、むちゃくちゃいい感じになりま、なったな、これ。コウモリの共演がね、メイン攻撃に乗ってくれるんで、いいんだよな。まあ、そういう意味で言うとね、イモータルって、まあすごいこう、まあ、他のね、ディアブロ作品とは違うんだけど、まあビルドの組んでる感じとか、このアクション性とかはね、結構ディアブロ3の、なんていうかな、発展版っていうか、的なところもあるから、そこがまあ楽しいなっていうところもあるんですよね。だから、まあディアブロ4のゲーム性っていうのかな、まあ今後全然違うものになっていくと思います。おそらく、まあ、ディアブロ3も最初はディアブロ2とのような、まあ、ちょっとこう、ホリゲーとしてのね、方向っていうのに、シフトに、まあ、焦点を当ててね、更新していったわけですけど、まあ、途中から、なんていうのかな、今みたいな、アイテムを揃えるのはそんなに大変じゃないんだけど、まあ、GR のね、まあ、レベル上げ、まあ、特にパラゴンレベルの方が今はインフレしてきて、まあ、パラゴンレベル数千とかね、ワンシーズンでいっちゃったりとかというような感じになってますので、なので、まあ、火力をどんどん上げていく、
まあ、装備の厳選はなるべく、まあ、楽に、ね、できるようにしてるっていう感じのゲーム性っていうのかなにしていったっていうのが、まあ、3の、特色かなと思ってるので、まあ、ディアブロ4も何かこうちょっとそのオリジナル性っていうのを、まあね、発揮していったらいいんじゃないかなまあでも本当ね、あとね、バグがまあちょっと少しあるなというところがあって、まあ一つはね、なんかプレステ版だけらしいんですけど、宝石堂の入り口かな？拠点の部分があると思うんですけど、あそこの部分のなんかマップが表示されないバグみたいのがあって、まあ他のプレステ版の方もね、全員になっちゃってるみたいなんで、おそらくまあ近日中のパッチで直すんじゃないかなとは思うんですけど、そういうところはちょっと気になったのと、あとこれはね、私の環境だけなのかわからないですけど、音声バグみたいのがあって、まあ、宝石堂の中で、こう、なんていうのかな、一部のこう、音声がね、音声っていうのかな、が、まあ、再生されなくなっちゃうみたいなバグがあって、まあ、一回こう、サーバーからログオフっていうのかな、ゲームを閉じて開き直すとね、音声復活するんだけど、なんかこう、例えばさ、敵の攻撃してくる音とか、まあそういうものが、まあなんか途中で切れちゃうみたいな感じで。なんか最初こう、私のね、配信環境の方に何かも問題が起きちゃったのかなと思っていろいろ調べてたんですけど、結局直らなくて、一回ログオフしたらなんかちゃんと音声も復活したっていう感じだったので、まあ普段はあんまりディアブロ4の中で起きないバグなんで、ちょっとね、気になったと。まあただ進行上ちょっと問題があるようなバグっていうのはなくて、まあむしろどっちかというとその、なんだろうな、宝石堂の中の、楽しみ方っていうのがちょっと気になるなっていう感じがあったぐらいですかね。でもまあ、いろんな要素を試してもらって、で、それに対してコミュニティのフィードバックっていうのかな。やっぱりユーザーのフィードバックが、まあそれに対してユーザーがどういうふうに感じてたのかとか、まあそういうのをちゃんとね、なんかまあ取り入れていってくれたら、まあいいゲームになるのかなという感じはしますね。結局やっぱり、なんていうのかな、新しい挑戦をしない限りはやっぱりゲームって、まあ、なんていうのかな、新しい面白さって生み出せないから、まあ今回のバフ要素もね、私にとってはちょっととバフ要素っていうか、まあ、宝石堂に関しては、まあ、ちょっと私は、現状だとね、なんだかなっていうところがあったんだけど、まあ、そこに関してもね、まあ、多分楽しめる人は楽しめてると思うし、私自身も、結構なんだろうな、立ちコマ立ちコマじゃないわ、進化に関して、進化そのものに関してはね、面白いなと思いながらやってるので、まあなので、育成がちゃんと進んじゃえば、おそらくもう宝石丼を回さないで、まあ、じゃあ何やるんだっていうと、ナイトメアダンジョンって話になっちゃうけど、まあ宝石丼のティア100クリア目指してやるかな、ぐらいの感じかなとは思ってますね。まあでもね、ただやっぱり、ディアブロシリーズってなんだかんだよくできてるなっていうのが私の印象なんですよね。なんていうのかな、やっぱり、結構後発のハクスラーも私もね、まあディアブロやって、ちょっと時間ができると他のハクスラーっていう感じでハクスラーを渡り歩いてる人間なんで、まあいろんなハクスラーやるわけなんですけど、結局ディアブロでいいじゃんって戻ってきちゃう理由って、やっぱりですね、小さな会社が作ったゲームってそのいろんなね、こう、アイデアを、盛り込んでくれてて、まあディアブロを超えようっていう気、まあ、気概を持ってね、やってくれてる会社が多いんだけど、やっぱりね、予算の都合とか、まあ、開発環境の都合とかね、なんかね、すごくバグとかそういうものの修正が遅かったりとか、まあ、そもそも修正されずに残っちゃうようなバグがあったりとかして、だからね、なんていうのかな、なんだかんだで、まあ、ディアブロシリーズはね、まあ、お値段もそこそこ張るっていう部分もあるとは思うんだけど、まあ、しっかりアフターメンテナンスしてくれてるっていうところはあるし、ね、まあ、このシーズン要素を毎回ね、こうやって用意してくれてるっていうところもあるので、なのでね、やっぱりなんだかんだで、ディアボロ・ライク・ハクスラーの、最大手はやっぱりブリザードさんなのかなという気がしてね。
まあ、クスラって本当作るの難しいんだなぁとは思っていて、なんだろうなぁ、ドロップのバランスにしても、本当にこれ鬼畜だなっていうような、ディアブロに似せて作ったハクスラってあるんですよ。この人、これ本当にテストプレイしたのかよ、みたいなね、ゲーム性。まあ、それはディアブロ4をやってでもね、感じる人もいるかもしれないんだけど、まあ、それの同行して、まあ、ちょっとこう、なんだかなーっていう思いも他のハクスラをやってるとすることがあったりするので、まあ、その点で言うと、やっぱりディアブロ4は、やっぱり、よくできたハクスラだなと思ってます。まあ当然やっぱりなんかなっていうのがある上でのね話なんだけど、でまあシーズンに関しても本当にね当たり外れがある、まあ3とかやられてる方だったらなんとなくわかると思うんですけど、まあ自分に合うシーズン自分に合わないシーズンってやっぱりあると思うんだよね。だからなんだろうな、今回まあディアブロ4買った方がいい。そろそろ買い時ですかとかっていうご質問もいただいてたんですけど、あのね、買っといて損はないんですよね。だから、あの値段分全体に楽しめるゲームなんで、買っといて、まあ寝かしとくっていうのも変だけどさ、ちょっと遊んでみて、満足したらそこで一旦切り上げてもらうのもいいと思うんですけど、まあ、なんだろうな、今シーズンはやる、まあ、なんていうのかな、今回はなんかつまらなそうだからやらないとかさ、今回はやるみたいな感じで、シーズンもすべてね、フルで参加しなきゃいけないっていうものでもないと思うし、まあ、今後やっぱ面白そうだなっていう要素が来ればもちろんね、うちのチャンネルもね、なんていうかな、取り上げていきたいと思いますので、まあ結局ディアブロチャンネルって、まあ、そのために存在してると言ってもいいと思うんだよね。このシーズンはむちゃくちゃ面白いですよっていうことを、まあ、視聴者の皆さんにお伝えするためにも、に活動してるっていう側面もあると思うんで。なので。まあ、なんだろうな。宝石堂そのもののアイディアは面白いなぁとは思うんだけど、ちょっと私の中ではなんか合わない感じがすごくしちゃう。まあ、なんか、ディアブロに酒芸は必要ないんじゃないかなっていうのがやっぱり、まあ、今回一番の、気になったところだったかなって感じはしますね。まあ本当にこれもう序盤の序盤、16時間プレイした時点のね話なんで。なのでね、当然ながらこれからね、評価変わってくる、部分もあると思うので、まあよかった、なんていうかな。まあある程度、まあ例えばレベル100にして、まあナイトメアダンジョンティア100まで攻略した段階で、まあ、どんな感じだったのかとか、まあそういう話もね、またしていきたいなとは思うんですけど、ちょっと初日やった感じだと、宝石堂の酒芸は本当に必要かなっていうのが一番ちょっと気になっちゃったところでしたね。ただやっぱりディアブロ4楽しいのよ。なんかやっぱり本当に、今週はね、なんかなんだかんだ仕事が忙しくて、24日の3時にさ、起きてやろうかなとは思ってたんだけど、ちょっともう、次の日もね、早く出なきゃいけないっていう感じだったんで、できなかったんですけど、まあ、やっと金曜日の夜から、できたんで、なのでね、まあ、なんだかんだでシーズン終盤までね、まあ、今回もやっていきたいなと思いますので、まあ、その中でね、あと、結構ね、まあ、始めたばっかりの方、向けの動画とかもね、まだまだ足りないなっていう部分、皆さんからの質問でね、感じているところもあるので、まあそういったところの動画もね、撮りながら、ゆっくり丁寧に解説していけたらいいかなと思ってますので、まあぜひね、まあ気楽に、動画の方も見ていただけたらいいかなと思ってます。いやー、なんかね、16時間ぐらい、まあやってたから、なんか、ぶっ倒れそうになったけど、まあもうダメですね。40歳にもなると。まあ2日起きてるとなんか死にそうになってくるんで。まあ、1日目の感想としてはそんな感じですね。なんかちょっとね、話のまとまりがなくて申し訳ない感じですね。
まあなんとかイモダルの方も強強ビルドを組めたんで、まあ、こっちはこっちで、まあ、やり込めたかなってところですね。むちゃくちゃね快適に枯れるような状態になったんでよかったな感じなんでね。そう、もうボスもねガーッと一気に枯れちゃうからいい感じ。まあ、ディアブロイモータルはね、まあ、これを、なんていうのかな、ホリゲー的な意味合いで言うと、ちょっと他のハクスラとは違うんで、まあ、やっぱり携帯ゲームなんでね。なので、ちょっと、その PC 版をメインにした、もともと PC 版をメインにしたハクスラとは、まあ、違う部分もある。ただまあかなりしっかりとこのレジェンダリーのシステムだったりとか、あとビルドだよね。まあとにかくいろんなビルドが組めて、なんで哲学とそんなにやってんのって、まあ、不思議に思われる方もいらっしゃるみたいなんだけど、やっぱりそのサービスがスタートしてから、まあ、常になんていうのかな、同じキャラクターでも、まあ、なんていうかな、新しいレジェンダリーが、どんどん出てきて、しかも、それが、似たようなものばかりではなくて、全く違うような、こう、立ち回りを可能にしてくれるようなレジェンダリーが多いので、まあ、これだけ、今、多分、11部位につき16種類とかあるんで、うん、多分、今、全部で、7クラスだっけな。そうですね、7クラスあって7クラスに、まあ、これだけのレジェンダリーが、ねあるので、なんていうのかな、本当にね集めるだけでなんか次の更新まで、時間が経っちゃうっていう感じなので、うん、なんかどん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 新しいビルド、今回はこっちの、キャラクターのこの新しいビルドやることがさ、そんなことをやってるだけで、まあ、楽しめちゃう。またね、パラゴンレベルも1200に到達すると、今度はイーフェルの5っていうね、新しい難易度に行くわけなんですけど、まあそこでもおそらくね、各キャラクターに新しいレジェンダリーアイテムが追加されてくるような感じだと思うんで、なんていうのかな、まあやっぱ新しい装備品、新しい、アイテムが増えていくっていうのはすごく嬉しいことだし、まあ保管庫もね、だいぶ6タブになって、まあ余裕は出てきたかなとは思うんだけど、やっぱりね、もっと欲しいね。100枚欲しいね。っていう感じがやっぱしちゃうんですよね。か、あるいはやっぱりこの、なんていうかな。ディアブロイモータルの場合は、一回レジェンダリーね、入手すれば、ここのね、聖髄の遺構というところで、なんていうのかな。そのアイテムのを、他のものに上書きする機能っていうのかな。があるんですけど、まあその機能があるおかげで、なんていうのかな、レジェンダリーを全部持っておく必要がないんですよね。だからまあそういうなんか、保管庫を圧縮できるような他の仕組みをね、一つ挟むことでね、かなり、ディアブロ4の、保管庫が狭いなって感じる部分なんかは変わってくるんじゃないかなと思いますので、まあなんていうか、ここで雑談してても仕方ないっていう部分はあるので、まあ当然ながらフィードバックに出すってことがすごく大事なんで、フィードバックとか、あとフォーラムですね。に、私もね、また書き込みをしようかなと思ってますので。あれですよ。公式フォーラムに書いた方がいいですね。なんか、あくまでもさ、日本人しか見てないとか、そういうところで書いた方が多分、あんまり響かないかなと思うので。ブリザードの、まあ、なんていうのかな。フォーラムだったりとか、うん。フィードバックのところから、送ってみようかな。ぜひ皆さん、今回の感想とかね、感想っていうか、まあ、フィードバックを、ブリザード本社の方にもね、してみてほしいなと思います。はい、今回も、動画見てくださってありがとうございました。まあね、全然本当に序盤、ちょっと触っただけのね、感想に過ぎないので、じゃあもう、3は、シーズン3はやめようっていうんじゃなくて、まあ、ちょっと気になるところはあるもののね、人によってはこれがまあ最高のシーズンと感じる人もいらっしゃるじゃないかなと思いますので、なんていうのかな、あんまりこうまあネガティブな情報っていうか、まあ好きなんでね、やっぱりなのを、垂れ流すつもりはないんだけど、うん、まあちょっと気になる、部分が あるシーズンかなという気はしましたね。はい、今回も動画見てくださってありがとうございました。
ました。哲学とでした。